成功の手巻き時計、成功者、マーシーです。女性用懐中時計として製品化されたとされる1910年代発売のアンティークコレクション。中古市場でもあまり出回らない国産ファーストのローレルに次ぐ時計史に残る名品です。本品は開閉式ケースバッグのシルバーモデルです。文字盤はホワイトのホーローダイヤル。12赤文字の全数字と青焼きスペード針の組み合わせ。外周にミニッツメモリ、6時位置にスモールセコンドが配された時代を感じる雰囲気の良い風貌デザインです。銀ケースは懐中時計の面影を残すオープンフェースに固定式ラグのラウンドフォルム。裏蓋は開閉式のスナップバッグです。バンドはバリス管式背当てブラックストラップを装着しています。現行品とは一味違ったアンティークの魅力が詰まった成功の一品です。コンディション、ダイヤル、文字盤、軽いクラックや経年変化が認められます。文字、メモリのかすれ消えはありません。針は劣化しています。ケース、裏蓋、シレ、小傷が認められます。裏蓋はベルト痕が見られます。大きなへこみなどはありません。風貌、軽いスレ、小傷程度です。装着時の日常視認性は十分に確保されています。ベルト、社外製です。すぐに装着可能です。操作方法、リューズでゼンマイを巻き上げます。引いて回すと針が動いて時刻調整ができます。日差は24時間の実測で30秒以内に収まっています。実装時は多少の姿勢差はあるかと思います。ケース径は約 33.5mm、 リューズ含まず縦ラグからラグまで約 38mm、 厚さ約 8.5mm、 風貌含むです。時計の外観コンディションや精度など詳細は概要欄にリンクを貼っていますので、ぜひご覧ください。またお気に召しましたらチャンネル登録もよろしくお願いします。時計の委託、アンティーウォッチマンがお送りしました。